皆様、オカルトラジオへようこそ。今日はどんな恐怖が聞けるのかしら。はい、 TSC オカルトラジオ、ともです。木村です。けすけです。本日はこの3人で木村さん企画です、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。信じてしまう都市伝説、ね、わー、都市伝説来ましたね。信じるか信じないかはあなた次第じゃないんですか。まあそのフレーズ自体がちょっとなんかね、いろいろ物議醸し出してるみたいな雰囲気がありますんで、ノーコメントで聞かせていただきたいと思います ね、 すね。免罪符にしてんじゃねえよと。そう、はい、まあもっとライトなやつなんで、はい、楽しく、そう、ね、それ本当なのみたいな、そういうやついいじゃないですか、はい、こうなんか立ち返ってみたいなさ、いいね、都市伝説のなんか根本というかさ、いい、ね、立ち返ってみたいな、うんうん、僕らのチャンネルが実はバズったのも都市伝説だったんで、あ、もう一番最初にバズったきっかけが、うーん、その都市伝説の動画を上げて1週間で1000人増えましたからね。うわ、マジっすげえ、はい、でその次の未解決事件でもっと一気に 3,4,000 といったので、マジですげえな、うん、これ上げて1000人上げ増やそう、増やしましょう、ね、はい、そしたら10万人になるぞ、うん、10万人なんで、マジで10万人行きたいっすね、行きたいっすよね。じゃあまずこれから行きましょう。お願いします。富士の樹海、あー、なるほど、はい、ありそう、いろいろね。ここでは方位地震が効かないっていう噂がありますね。 ありますね。ありますよね、はい、あれなんでか知ってます？磁場の、磁場がどうこうみたいなね、みたいなんじゃないんすか。そのなんか火山のマグマが冷えて固まったやつからなんか磁石の狂わす何かがみたいな。あ、鉄分っすよね、うん、なんかそのマグマ、うん、地球の中にある鉄分だと、うんうんうん、あの噴火によってこうマグマが出てきてみたいな、でその鉄で、うんうん、なんか磁石がみたいなね、うんうん、そういうイメージ、そんなイメージありますけどね。ありますよね、うん、まあ、これなんですけど、うん、まあ、鉄分が多いっていうことは本当なんですけど、うん、方位地震を狂わせるほどの磁力はないらしいです。へー、あ、じゃあ実際には狂わない、狂わない、へー、なんかゼロ磁場みたいな言うじゃないですか、うんうんうん、行きたいんすよゼロ磁場。木村さんと行きましたね昔ね。行った、最近また行こうと思ってさ、あと長野県の伊那、うんうん、の近くにある文具井峠っていうゼロ磁場のスポットがあるんですけど、うんうん、久々に行きたいなと思ってさ、あそこ気持ちよかったっすよね。良かったよね、すごく。俺ゼロ磁場行ったことないですよ。あ、いいっすいいっすよ、一回行ってみると、うん、違うんすか今。うん、なんかね、わかんない、そういう目的で行ったから、うん、なんかすごい神聖というか、なんか澄んだ感じというか違う感じはねありましたよね。なんか気持ちいい感じというか、そう、常にその方位磁石じゃないですけど、はい、常にこう磁場の影響を受けてんすよね、うんうん、はいはい、方位磁石が北向くってことは、はい、もう常にそれを受けてる、うん、でもそのゼロ磁場っていうところはこうなんとか構造体だから、なんとか構造線っていう、なんかプレートとプレートが、うんうん、日本を作ってるプレートとプレートがぶつかってる部分で、はい、でこう盛り上がっ、ちょっと盛り上がって山になってるみたいな、うんうんうん、それがこう縦にこう日本走ってんすけど、うん、そのぶつかり合ってるところはその地球からの磁場の影響を受けないみたいな。うーん、なんでなんすかね。それそのやっぱ力と力がうんもう強烈にぶつかり合ってるからじゃないですかね。すげえ、なんかそういう知識を入れて行ったらより感じそう、うんうん、感じそうだよね、うん、じゃあ、うん、地震の影響もめちゃくちゃ受けるかもしれないって感じですかね。もう硬いんじゃないそこは。もうなんていうの、もうそこはさガチガチのさ、うんうんうん、パワーとパワーがぶつかってる場所だから、はいはいはい、もうなんていうの、地震とか逆に起きないんじゃないの。なんかそのプレートが戻る時でしたっけ、バーンって。あ、そうそう、なんかね、海の方とかのさ、うん、なんかこうプレートがこうなんていうの、だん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 引きずり込まれすぎて、 それに反発でみたいな ね、なんかありますよね、地震でみたいな、津波もすごいのが来るみたいなね、うん、そうそうそう、でも俺豊橋の方で言うと、うん、トリースネーモンっていう歴史上の人物
長篠の、そう、長篠の戦い、長篠戦いだよね、長篠城とか貼り付けにされてる、貼り付けにされたっていう、うんうんうん、そう、あのトリスレーモンのこと俺知らない時に、うんうん、長篠城の辺なんてよく遊び行ったりしてましたけど、はい、何も感じなかったんですよ、うん、でも歴史を知ってトリスレーモンのことを知った上で、うん、あそこ行くとすげえ神聖な気がしたんですよ。おお、なるほど。あ、じゃあもうゼロ磁場なんて言ったら俺飛んじゃうかもしれない、ね、もしかしたらゼロになっちゃうでもね、あの昔その木村さんと一回行ったっきりですけど、僕は、うん、めちゃくちゃ良かったよ本当に。なんかその滝みたいなのがね、ちょっと小さい水は湧いてたね、うん、のがあって、うん、なんかそのマイナスイオンっていうかね、すごい気持ちよかったイメージはある。あ、そうなんだ、ね、僕が例えば一人で山奥キャンプ行く感覚とはちょっと違うですか、ああいう自然の中に身を任せ、気持ちいいみたいなのとはまたちょっと違う。あ、まあそのゼロ磁場だって知って行ってるから、うん、そうか、だからなんかやっぱりこう清々しいというか、もうなんかこれも都市伝説じゃないですけど、こうなんか病気を持った人がそこに行ってそのゼロ磁場の、うん、そのなんていうの、浴びると、はいはい、その病気が治るとかさ、だからそういうことを言われてるような、うん、だからね、中国のね、なんかあの政府に認定された気功師っていうのがいて、はい、その人が25年ぐらい前に日本に来た時にその場所を見つけたんだって。へえ、その中なの？そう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 。へえ、うん、っていう、うん、いや、じゃあ行こうと思ったんだけど、うん、じゃあ車で3時間半ぐらいかかるんだよね。そうな、しかもなんか今自分の車じゃダメみたいな。あ、そうそう、その近くまで、そう、近くまで行って、その駐車場からシャトルバスみたいなのがあって、うん、それでしか行けない。 あれですか、あのめっちゃ綺麗なとこですか、うんと、その場所、うん、文具峠っていうね、文具峠って文具峠、そうだ、文具峠、そこですよね、めっちゃ綺麗なとこですよね。え、綺麗？水めっちゃ綺麗なとこじゃないですか。水は綺麗だよ、水は綺麗ね、うん、なんかね、でもこう谷って感じだよ。うん、いや、俺も最近知り合いが何人か行ってて、うん、あ、そうなんだ、めっちゃ綺麗ってなって、うん、普通のなんか山道って感じでしたよね。山道、砂利道っていうか、行く途中はね、うんうんうん、うん、なんかそのゼロ磁場のところは、うん、今なんか木製のベンチがこうあるらしいんだけど、こうなんかあの劇場みたいなさ、なんていうの、うん、とこう階段型の、はい、あのベンチみたいなのがあって、はい、こうなんかね、右も山、左も山、真正面はこうなんていうの、もう何もない、こう遠くが見える、要するにこう谷、谷、うんうんうん、その谷の正面から風が吹いてくんだよね。へえ、気持ちよさそう。スワーッと、そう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 、すごいね、気持ちいいと。ちょっと車で3時間はきついわと思ってさ。電車も考えたんだけど、うんうん、電車ももう本当その、うん、やっぱり3時間ぐらいやっぱかかって、あ、まあそうですね、でも全然近くまで行けないから、結局その駅からそのシャトルバスの出発所まで。まあ、車か まあ、タクシーとかで行くしかないみたいな、結局時間もかかるし、うん、あそこもう一回行きたいなと思ってちょっと募って行きたい。いや、行きたいっすね、うん、3時間ぐらいでもケースケ運転できるよね。楽勝ですね。俺も楽勝っす。楽勝っすか、うん、行こう。日帰りで全然行きたい。全然行きたい、行きたい、行きたい。3時間と東京行くぐらいだもんね、大阪とか。そうそう、うん、行きたい。じゃ、俺その富士山の樹海の中にもそれがあるんだと思ってました、うん、あ、ゼロ磁場、ゼロ磁場が、あ、だから磁石がそこで来るみたいな、へ、なるほど、ね、そこで迷子になるみたいなイメージだった。それなんかところどころその期間ところは本当にあるんだよ ね。なんか動画で見た、まあ、ちらっとなんかそのツアーガイドの人、樹海ガイドみたいな人が、はいはい、ここ聞かないんですよって言ってやってるのは見たことあるんですけど、全部聞かないわけじゃなくて、一部そういうところがあるって話ね。うそう、うん、なるほど、ね、そういう認識でしたね。なんかその富士の樹海、うん、ゼロ磁場にで、なんか聞いたことあるのは、そういう神聖な場所なのに自殺があるのは、うん、そういうところを最後に求める人が多いというか、あ、みたいな話をなんか聞いたことあります。へ、だからより多いみたいな、あ、最後の場所としてそこを選びがちになる。へ、あの木が細いんだよね、うん、それ以上育てその鉄層なんていうの、マグマが冷えた下にあるから硬いから、
根が根っこが生えない。そうそうそう、あそこの根っこの付き方、活着性なんですよ。活着、普通根っこって土の中に入ってるじゃないですか、入ってく入ってく、あれ溶岩石なんで、中に入っていけないんで、表面に 根が張って、こうしがみついてるみたいな感じなんですよ。あ、その根も見えるんだ。見えます見えます。へー。だからその生え方がやっぱそこでしか見ない生え方なんで、ちょっと不気味な感じ。そうそうそう、なんか見る人によっては不気味にも感じるし、見る人によってはかっこよくも感じるし、もうその根の部分がそれこそね、上に出ちゃってるんですよ、下に行けないから。はいはいはい、普通なんかちょっと見えて横にちょこっと見えるぐらいじゃないですか、木って、あれは結構もっと上の方に見えるんで、ね、すごいよね。あれはあれ、熱帯魚とか僕やってるんで、アクアリウムだとそういうのがよくあるんで、そうそう、それを参考に写真とか見て作ったりとかするんですけど、そこにやっぱ湿度があるんで苔が生えてみたいなのがまたすごいいい感じなんですよね。でもさ、根の話になるとさ、もうさ、ねっていうさ、相づちみたいなやつがさだって気にしてましたよね、ピクって相づちみたいなやつがもうさちょっと短い一つの文字はやめようやめようと思ってレベル低く見られちゃいますね。レベル低く見られちゃう、ね、やっぱもっとさ、もっとやっぱりね木村さんこんなレベルじゃないんだいや、なんか本当に軽い事故なんですよね。5文字6文字で踏んでくるんだ遠赤乗り上げたぐらいのはい、はい、じゃあ次の話いきますね。はい、お願いします。昔あったんですけど見たことあるかな、アタリアグループが来てるぞっていう。ああ、ある。俺は小学校の時に回覧板っていうか、あの学校でありました。あ、プリント、アタリアグループプリント配られた気がする。そう、アタリアグループが近くに周辺に来てるから気をつけてくださいって、で、その、ナンバーはこのナンバーとこのナンバーとこのナンバーが、そういうグループだから気をつけてくださいみたいな。全然知らない、知らないです。おー、そこ友と圭介で3年ぐらいなのに。違うっすね、まあ、違うっすね。もしかしたら、俺ちょっと学校だったか回覧板だったかどっちか忘れちゃったんですけど、まあ圭介小さすぎて回覧板見てない可能性あるけど、圭介の家には来とったかもしれない、かもしれんし、学校でも言われてても俺らはアタリアの意味がよくわからんし、聞き流してただけの可能性もあります。あー、なるほどね。でも全然知らない。俺らあったよ、あったあった。え、その車番とかも出てるんですか。車の番号、あ、ナンバーが出てる。ナンバーが出てる。でもあの昔なんであれですよね、2桁のナンバーでしたよね。ああ、確かに ね2桁、豊橋55とかとか、なんか、あ、そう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 、ね、それはもちろんそう昔の、そう、まあ、こんな感じでアタリアグループが来てますから注意してくださいみたいな。で、下記のナンバーの車と事故を起こした場合には、なんか示談などせず直ちに警察に連絡してくださいとか、このコピーを車に置いといてくださいとか、友人知人に教えてあげてくださいとか、なんか山口、バツバツのバツバツとか、なんかそういう群馬バツバツのバツバツとか、そういう感じのありましたね。あったよね、全然わかんない。そう、これこういう情報が、85年ぐらいから出回るらし、出回り出したらしい。俺生まれた俺生まれた、俺生まれてない そう、それは別にこの辺だけじゃなくて全国的に、全国的にだと思う、へえ。でもこの、リストのナンバーを警察が調査したところ、実在してなかったり、記載されている車種 とその注意してくださいっていうチラシの車種が違ったりとか、まあ、いわゆるこれはあのデマだったと。で、いわゆるこうチェーンメールじゃないですけど、昔の、それの、まあ、くくりとして広まっていったこのアタリアグループの、注意してくださいっていう、まあ、本当っぽいっすもんね、なんかね。それこそその学校で、木村さん言われました、学校で。学
校はなかったかもしれんけど、何だったっけな、回覧板か、回覧板みたいな、なんか、うん、掲示してあったような、あ、まあ、何かね、どこか分かんないけど、はいはいはい、なんかそういう系のレベルで広まるっていうのがまたね、うん、信憑性を出してしまうっていうかね、うん、そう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 、うん、それこそ今だってツイッター X か、うん、で誰かがつぶやいた嘘か本当か分からないやつも一気に広まったりしますもんね、まあ、ね、それの昔の形というか、そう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 、ネットじゃなくて、うん、そういうので広まるっていう、あれもそうですもんね、あのプルタブ、プルトップ、うん、を集めて車椅子がもらえるぞみたいな、 あれも本当はなくて、うん、だけどなんかどっかの学校が、うん、なんかその集めちゃって、うんうん、学校単位で、はい、でなんかちょっとそれもどこのメーカーか忘れちゃいましたけど、うん、どっかが車椅子プレゼントしたんですって本当に、ああ本当、うん、そんな話ないけど、うん、ないけどそうやって信じちゃって、うんうんうん、なんかそれこそ学校行事みたいな感じで集めちゃって、はいはいはい、みたいな、なんか一説によると、うん、当時のプルタブって缶から外れるじゃないですか、はいはいはい、でそれがこうゴミとして、うん、なんかポイ捨てとかされるから、うん、それをこう拾わせるためにそうやってプルタブを集めるとなんかもらえるみたいな噂が広まったっていう話は聞いたことある、真相みたいな、そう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 、あでもすごいそれね、まあ理にかなってるっていうか、うんうん、分かるなっていう、うん、そうそうそういう、うん、いやこれなんかすごい懐かしい話だなと思ってさ、このアタリア、うん、それちょっと懐かしい、なんかしかも見た覚えがあるっていうのがまた、ね、うっすらと、うん、あと俺らの地域は俺らの地域特有ですけど、うん、なんかその1キロ公園って俺らの中では言われてる長い公園があるんですけど、ね、うんうん、その公園で外国人に襲われるんで気をつけてくださいっていうのが一時期、あれもそうだね、あの高志緑地公園でもそういう噂あったよ、へ、うん、僕らの町内もありましたよ、あそうなんだ、町内もありました、一気に外人さんが増えての時にそういう襲われる女性が襲われる事件とかめっちゃ起きたらしくて、うんうんうん、それもあれだよね、その、まあ、この話もさ、アタリアグループの話も踏まえて、うん、だけどさ、なんかそういうのよく思ってない人が、うんうんうん、まあ本当は事実無根だけどそういう噂を流してみたいなさ、流してみたいな、うん、それはあると思う ね、うん、あるかもしんないよね、俺らのところに限っての話ですけど、うん、それ言われたのは俺らは中学3年2年か3年の時だったんですけど、うん、それ真相があって、おその当時俺らのその地域の暴走族が、うん、なんかその族員っていうかその所属してるメンバーが何か不祥事というか、うん、起こした時にけじめっつってボコボコにされるっていう、みんなから、はい、一発ずつ殴られるとかっていうのがあったんですよ、うん、それね、殴られた時の言い訳が、うん、その例えば病院に行くにしろ、うん、もうほんとすごいんで、うん、ブロックとか使って殴ったりとかするんで、そのもちろん傷もすごいし、その時の親とか周りに言う言い訳が、うん、外国人に殴られたっていうのを公園で襲われたってかいう風にしてたんですよ。それでそれがなんか先生の耳まで入って、はいはいはい、であそこの公園は気をつけてくださいっていう、もうその言い訳の常套句だったんで、それで広まったっていうのはありますけどね。だから一部俺も今本当何十年ぶりに言ったんで、一部しかその真相知らないと思う。あ、うん、あなるほどね、うん、そう俺らの地域のその噂はですけど、その注意は真相は実はそれだ、隣の県の、はい、パチンコ屋の駐車場で、うん、それこそ暴走族の集団リンチがあって、うん、亡くなっちゃった子が、うん、僕の友達のお兄ちゃんで、うん、その子の怖い話昔聞いたことあったんですけど、うん、そっからなんか起きた話みたいな、うん、マジで覚えてなくてめちゃくちゃ怖かった話なのに、あその怖い話を覚えてないってこと、はい、マジで覚えてなくて気になるじゃんいやこれ俺高校生とか大学ぐらいの時に聞いたんですけど、うん、マジで覚えてない、うわでもさちょっと待って、どうしなんで言ったそうそうそう対抗したかった今それ聞いてたらそういう話あったと思って、うん、
あのケイスケンチの近くの公園もね、本当にその暴走族のそういうので亡くなってる子がいて、うん、それまたそこもちょっと心霊っぽい話あったよね。ありますあります、うん、いやそのケイスケの話さ、その友達のお兄ちゃんでしょ。そうです、その友達にさ、あの話って何だったっけって聞きづらいよ。聞きづらい、ね、し、あの言っても、うん、そんなめっちゃ仲いいするとかでもなくて、会えば、まあ、別に一緒に飲んだりもできるけどみたいな、うんうんうん、わざわざ連絡取ったりもせんぐらいの仲なんで、うん、しかもその子には言わん可能性もあるよね。その子は知らん可能性もあるよね。でその子から聞いてるんで、あ、そうそう、 お兄ちゃんの霊が出るみたいな、うん、お兄ちゃんの霊が出るっていうか、となんかね、そのなんかリンチされてなんとかみたいな話ってことでね、パチンコの駐車場があってみたいな、あ、そう、事件の内容が怖かった。そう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 、あ、なるほどなるほど。そっから、不幸が起こるみたいな話なんですけど、ああ、そうなんですか。そうそう、その子の周辺でみたいな、そうそうそう、あ、そのリンチした人たちにみたいな、みたいな、そういう話なんですけどね。へ、全然覚えてないですよすいませんそういうことがあったなって今思い出しちゃったから。なるほど、うん、じゃあ次の話、はい、はい、ライトですよ。いいですか。全然いいですよ。全然エピソードトークで熱くしますんでできるかなガッツポーズってあるじゃないですか、はい、うん、あれってガッツ石松が広めたっていう噂ありますよね。知らないです。あ、あ、それすら知らなかったです、うん、あ、やめとくかこれ木村さん世代だとそうだったってことですか。ガッツ石松が勝った時にするポーズが、うん、へー、よっしゃーみたいなポーズだったんですか、うん、ガッツ石松始まりのガッツからガッツポーズなんですか。ガッツポーズがあってガッツ石松がこれやるから、が石松がこれやるからガッツ石松になったと、ね、じゃないんですねガッツ始まり、あ、ちょっとそこ認識ちょっと違ったね、うん、なんか私はあのガッツ石松がしてるポーズだから、うん、ガッツポーズだって、あ、って思ってたんですよ。あ、そうなんですね。そう、なんかその前提がないと、はい、あんま面白くない話なんですけど、いいですか大丈夫、切り替えます。そう、え、ガッツありきっていうか、そのガッツという言葉はもともとあったんですか。うんうん、いや、ら俺らは、うん、ね、そっち、うん、あると思ってる、思ってる、うん、からね。それ、どういう意味ですか。ケンスケが言ったことと同じっすよ。その石松さんがガッツをするから、うん、ガッツポーズをするからガッツ石松になったっていう、うん、ガッツ始まりの方だったんですけど、うんうんうん、木村さんはガッツ石松がガッツポーズをしたってことですもんね。そう。あ、そう。うん、え、その元々のガッツって何なんですか。それは何かは分からないです。例えば。ライクって好きみたいなことですよね。そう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 。でもガッツはガッツじゃないですか。でもガッツって何？でも英語でもないよね。英語じゃないから、だからガッツって頑張るみたいな。それあったんかね、もともと。あるんじゃないですか。ガッツで粘って粘って勝った時によっしゃーってなるポーズがガッツポーズみたいな。うん、でも和製英語なんです。和製英語なんですか。うん、ゲッチュ。ガッチュまあまあでもそういうことじゃない。ねえ、うん、ガッツポーズ和製英語一回聞きますか。うん、そうっすねそうっすねじゃあ私の世代なのか私だけなのか分かんないですけど、うんうん、誰から聞いたか、うん、ガッツポーズはガッツ石松がするポーズだよっていう話からあのガッツポーズだと思ってたんですけど、これは大昔の70年代に、うん、あのボーリングがめっちゃ流行ったんですよね。でその時に週刊ガッツボールっていう週刊誌があって、であのストライクを取った時のポーズのことをガッツポーズって言い出したらしいんですよ。でそのポーズとガッツ石松が撮ってるポーズが同じだったからガッツ石松
ガッツ石松、ほんと元祖はボーリングの雑誌、うんうんうん、だけど広めたのはそれがテレビ中継されてあのガッツ石松が、うん、そのポーズを広めたでガッツポーズってことか。そうそうそう、うん、その ガッツボールっていう発祥はそっちだけど、発祥はそっちだけど、うん、そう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 っていう、 なるほどね。そうだからガッツって何すかって言われても、ガッツって何すか、ね、調べてみます。リモコンみたいなもんじゃないですか。でもリモコンはリモートコントローラーみたいなのがあるとか、まあまあまあね、うん、じゃ勇気って何ですかって言われてる感じですなんかガッツあガッツは、うん、内臓、内臓、ガッツあガッツ、それあるかもしんない、それだね、うん、ガッツポンズのガッツガッツポンズからガッツポーズってきてるんですか。いやいやそういうことそれすごくないポンズからポーズなんだあれ。いや違うでしょでもちょっと似てる、ガッツから来てんの、ガッツ内臓、あ、英語には他にも様々な使い方がありますって書いてあるから、あ、じゃあそのガッツもあるってことだ。そう、なんかその内臓を表す口語表現って書いてあるけど、でそっから転じて気力とか勇気みたいな意味になったと。なるほど、内側から湧き出るから、うんうん、そうそうそうみたいな、うんうん、じゃあホルモンでもありえたってことだね。ありえた、ホルモンポーズでもありえたですねそのボーリング雑誌がどっちを取ってたかによって変わってきましたね。ミノだったかもしれないですね。ね、モンタさんミノミノになってたかもしれないですね。ミノ、ん？ガッツ石松じゃなくてガッツがミノになってた場合、ミノモンタさんはミノミノモンタになってたかもしれないですね。え、ガッツミノモンタっていうの？どういうこと？どういうこと？いや、コメント欄で聞きますよ。ガッツ石松、うん、でガッツは勇気のことを、うん、ガッツって言うんでしょ、うん、でこれはガッツから来てるホルモンだってもよかったね、じゃあミノでもよかったねって俺は言ったじゃないですか、うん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 、だからミノモンタがガッツ石松だった場合、うん、ミノミノになりますねって言っただけです。ちなみになんですけど、うん、ガッツ石松の本名は鈴木雄二です、うんうん石松でもない。ない。いいでしょ。めちゃくちゃいい。いいでしょ。めちゃくちゃいい。すごいな。そんなにやっぱ変えるもんなんすね。もう全部リングネームとして、うん。だってそれこそマジカルラブリーの村上さんだって村上じゃないですもんね。ああそうね。ちなみに、うん、森の石松、森の石松って曲、うん、に似ておっちょこちょいだったことに由来して石松っていう。へー、うん、途中までは鈴木でやってたんですかね。あ、そうらしいっす。へー、うん、本名で、うん、そうなんだ。俺らのよく昔出してたあの石原さとみも全然違うもんね。何がですか？あ、本名は？あ、そうなんだ。うん、あ、そう。芸名ってことですもんね。芸名、まあまあでもそれはね、いっぱいいそうですけど。でも普通におりそうな名前じゃん。うんうんうん、石原さとみも。いそういそう、うん。いそう。なんかね、すごい、すごい名前だった気がする。本名？うん。全然かすってもなく。あ、石上邦子だって。あー、へー、うん、それ聞いたことあるわ。まあそういう、ね、全然知らなかった。本名と芸名が違うのはね、いろいろありますよね。ちょっとあのガッツのとこ全部カットでもいいんでいや、いいですよ、残しますよ、残しますあのまだまだミノミノミノモンタの謎が残ってるなんでわかるんかなわかる、すぐ一発でわかると思ったんですけどね。いや、なんかそれがじゃあ美の石松でもよかったっすねとかだったらわかるだよ。わかる、それわかる、うんうん、
あでもそれを一回言った後に、うん、それがミノモントだったらミノミノになっちゃうねっていう話ですよ。それが分からんじゃね。ミノミノってどういうこと？ミノモントのミノって名字ですよね。うん、で石松って名字ですよね。うんうん、それえまあいいやこの話。マジでいいや。収録外で詳しくは一口。いやいやもうこれ以上ないもん。理解できる意味が分かんない。俺には。ポンコツだなっていうことだよね。これ説明すればするほどおもろくないし。もうすぐ10万人だもんねさ。助けてもらおう。その10万人に。次行きましょう。行きましょう。行きましょう。モンタージュ写真ってあるじゃないですか。ちょっとモンタが写真。モンタ出てきた。ごめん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 。この話の流れで。ごめんなさいごめんなさい。ちょっと笑っちゃった。あモンタ来たと思ってここで。順番間違えた。いやだとしたらすげえいい振りだよ。まさかの、まさかのこんな回収の仕方。ね順番間違えた。笑えて読めんかもしれん。すいません。今ディスマンが全部ミノモンタになってる状態です。いやそれもちょっとよく分からない。ディスマンあれってモンタージュ写真じゃないですか。あーなるほどね。そこは分かったわ。あれモンタージュ写真なんですか、ディスマンって、ま、って言うんすかね。イラストだよねあれ ね、まあ、ね。えモンタージュってイラストじゃないですかあれ。まあイラストだけどなんか 犯人とかのよくある3億人事件の、ね、3億円事件の犯人とかの、ね、あのイラスト写真、写真じゃなくてイラストですよねあれって。あれ写真だよね。あそうなの。モンタージュ写真とか言うもんね。ね、そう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 。あれはあのインスタント写真履歴書とかのなんかあとショッピングモールにある、うん、あのインスタント写真みたいなあるじゃないですか、はい、あれのあのデータが使われてるっていう。へえ。っていう都市伝説。っていう都市伝説です。へえ。なんか実在しないっていうか人らしいですね。あの3億円事件のあのモンタージュ写真の人は。いろいろ組み合わせてるんですよね。いやあのモンタージュ写真は実在する人でもうすでに亡くなってる方の写真が使われたっていう。あへえ。あそうなんだ。そういう噂レベルですよ。噂レベル。いろんな人の写真のいろんなパーツを集めて作ったっていうのを見たことがあったんで、それも全部都市伝説かもしれないし、もう分かんないですけど、噂レベル。噂レベル。うーん。でもそれ聞いたことあるっす。ね。うん。組み合わせてるみたいな、うん、実在しない人っていうのは。うん、まあ、うん、まあでもモンタージュ写真自体、まあまあそうですね。例えばね、目とか鼻とか口とかをいろいろこう組み合わせて作ったもん、うん、まあそれがだからモンタージュって言われるんだけど、うん、そう。だから、まあ、実在しない人 に、まあ、に似せて、うん、犯人の顔に似せて実在しない人を作ってるって感じなんだけど、うんうん、まあそれに、スピード写真 の、 あのインスタント写真のデータが使われてるっていう、うん、はあ、今だったら ATM の動画とかでも作れそうですよね。あそんなに鮮明。なんか四日市のさ、うん、なんか ATM のなんかあったじゃん。 ありましたね。あれとか全然鮮明じゃないじゃん、うん、確かに、うん、今だったら鮮明な、ね、ちゃなってるかもしれないっす、うん、もう正面にカメラあるもんね、うん、ATM は、うん、あの四日市のなんてもう妖怪みたいな顔してる。そうそう、めっちゃ怖いよね、うん、あれってもしかして検索したらなんか復元してる人いるかもしれないですね、うん、今の技術で、うん、ちょうど動いてる瞬間とか、とか、うんうんうん、あでもそれを切り抜く意味わからんですもんね、うんうん、もっと他に綺麗に写ってるのがあるなら。確かにね、うん、そう。なそれで言ったらプリクラとかでもありそうだよね、うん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 、あプリクラね、うん、なんかこれあの店員の話ですけど、はい、データめちゃくちゃ残ってるらしいっすね。残ってるらしいよね、うん、だからエロプリとか撮るの気をつけてって言ってましたよ、うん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 、店員は見れるからねみたいな、うんうん、あそうなんだ、そうそう、へープリクラなんてほぼほぼ撮ったことないですけどね。俺もないなあんまり、うん、なんか文化としてさ、なんかもう今さプリクラ顔みたいになるじゃん、うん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 、あれでもやっぱおもろい、おもろいっていうかあれ面白がって
みんな取るんだよね今は。うーん、それはなんかすごい文化だなと思って。うーん、だって履歴書にプリクラ貼ってくる人いるでしょ。いるらしいですね。マジで、はい、やば、違う人来るやん。だってそうですね、まあでも TikTok もめちゃくちゃ加工するじゃないですか。するするする。まあそれ考えたらまあそうなのかなっていう感じしますけどね。気づいたら引き算上手くなってますよね。なんか引き算、うん、あの写真こういう子だった場合これぐらいの子が、ああなるほど、ね、自分誤差を自分の頭の中で計算できるっていう。今なんかそういうアプリも出てるもんね。戻すみたいな、加工前に戻すみたいな。まあでも多分それって想像してだと思いますけど、まあ、アプリ側が、まあ、まあそれはそうだよね、うん、もちろんそれ女の子のこと言ってるわけで、男だけも持ったりするから、うん、この人はこれぐらいだなっていう、うん、その引き算が上手くなってってる。なるほど、ね、まあでもそれがみんな等しくみんなそうしてるんだったら、うんうん、まあ多少加工してもいいかなってなるよね、うんうんうん、全然今の普通はこっちですみたいな、ねね、でもなんかあの太郎さん、ちょいき太郎さん、あの僕らとコラボした、はいはい、が言ってたっすけど、うん、まあ逆にその守られるというか、それが例えばネットの海に放出されても、うん、あ、まあ、逆にまあまあ守られるよねみたいな。確かに確かに、うん、と言ってましたけどね。なるほど、うん、SNS の顔とは違う顔だぞっていうことね。そうそうそう、うん、うん、そういうセキュリティ面で言ったらまあいいのかもねっていう感じでしたけど ね、うん、今無加工で上げる SNS アップするなんて怒られますもんね。怒られる、怒られる、うん、むしろ若い子たちに、ああ一緒に撮った写真とかね、だからそれ、犯罪的なことにさせられる可能性ありますよね、パワハラとか。ああそうなんだ、無加工の写真上げられたって言って、プライバシーの、あー、例えば会社用ホームページとかで集まってる写真撮りますとかで、うんうん、とかで無加工のやつあげられたとか、だからそれもちゃんと許可取ってやらんといかんくなるみたいな、えぐ時代になりそうな気がする、うん、ちょっと嫌な話だけど、うん、北海道の、あと女子中学生が端からっていう事件あったじゃないですか。 ありましたね。あれもそれが発端らしいよね。へえ、そうなんだ。そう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 、なんか一緒に撮ったなのか映り込んだなのか分かんないけど、その犯人の、が顔が写ってる、加工してない顔が写ってる、のを SNS でアップ、それがメインじゃないよ、多分自分がメインで、なんか その人が写り込んでて、それに腹を立ててみたいなのが発端らしいよ。その警察官と何かあった女の子ニュース出てたじゃないですか。 あの子ですかね。あ、そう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 、が言い出したっていうことですね、うん、多分、うんうん、遅がい世の中ですよ、ね、本当っすね。 あと衝撃、木村さん世代の話を聞いて衝撃だったのが、プリクラだと切れてたんですもんね、うん、あのシールですよ、はい、うんうんうん、はい、切れてました。俺らの時なんてもう分かれてもないよね、あのハサミで切りますよね、切るやつだけど。俺小学校の時に母親と行ってたカラオケの入り口にあるプリントクラブ、うん、周り取れる、あ、切れてるやつだった。東尋坊にあるプリクラ、うん、プリントクラブ俺撮ったんですよ、うん、東尋坊ってプリクラあるんだ。プリクラあります。あの東尋坊に向かう途中のいろんな紙とかお土産屋さん、あ、はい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 、に東尋坊用モデルのプリントクラブみたいな、あ、はいはい、だから昔からあるやつがあって、それ撮ったんですけど、うん、それもめっちゃ切れてる。5人ぐらい撮った周りの3人はおらんくなる仕様、うちの仕様になってます。今でもその縁がついてるシールの台紙みたいなのを作ってるところあるんだ ね、そうなんじゃないですかね。そういうことっすよね、うん、うわすごっ、発注どこにっていう、ね、すごいね、切れてるやつ、はあ、そこで初めて見た、うん、初めてじゃないです、じゃないです。その小学校の時母親とカラオケ行って撮ったやつ、あ、そうかそうか、切れてるやつだったんで、そうかそうか、そうか、まだね行ってねえんすよ都市伝説に。ほんまやモンタージュまでしか行ってないんで。モンタージュまでしか行ってます、行ってます。それをいろんなのをくっつけて作ったよっていうことですよね、うん、とその、ああそれがインスタント写真で撮ったデータが警察に送られててモンタージュ写真に使われてるっていう話です。そういうことか、危ない、忘れてた。じゃそれに、まあ、似た話で、うん、あのガソリンスタンドで、セルフのガソリンスタンドで、うんうん、給油する前に、うん、ここ触って静電気を
取ってくださいみたいな、はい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 、あるそうです、なんかあるじゃん、丸いなんか黒い何か、うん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 、あそこであの指紋をあのに認識してて、こうなんか犯罪者とかの指紋が検出されたりすると警察が出動するみたいな、なんか似てない？似てる、うん、でも俺その話いつも思うんですけど、うん、その前にタッチパネルあるからそこでやれやって思うんですよ。なるほど、ね、間違いない、ね、本当だね。だからそっちの方が確実だよね。確実だね、うん、初めにタッチしん人だって多いもんね、うん、その方がいい ね俺怖いもんで絶対触るけどね。爆発するかもしれない、ね、マジで怖いもんで、わかるわかる、服によってはマジでバチってなりますもん ねもう、うん、なる極力ならないようにあそこを作ってますけど、多分あのさ店員のさあのスタンドの服はさそれ対策されているやつじゃん、あれ、はいはい、そうなんだ、そうなんですよ、静電気が起きにくい服、あそうなんだ、だけどお客側ゼロじゃんその配慮、そうですね、だからそれぐらいはやろうよっていうさ、しかもセルフなんて俺らしかおらんかからそうですねでも本当にそんな事件が多発するシステムだったらこんなに普及してないから、まあ、うん、よっぽど大丈夫だと思いますけど ね、うん、そうだね、よっぽど大丈夫だと思いますけど、でもやった方がいい、やった方がいいよね、やった方がいい、うん、俺ね若干気にしいですけどあそこだけは触りますもんね、潔癖的な、わかるわかる、気にしいだけど、わかるじゃん、とりあえずあそこは触らんと、うん、命とねどっち選ぶかって言われたらタッチする方選ぶよね、わかる、潔癖か命かって言われたらそうなるわ一回も聞いたこともないよ爆発したっていうのは、うん、聞いたこともないけど絶対触っちゃ う、うん、万が一がある、万が一がある、データ取られてますんでね、まあiPhone のね今、うんうん、Face ID になりましたけど、はい、指紋の指紋認証とかもそうですよね、うん、あのなるほど、なんだっけ、ジョブズが亡くなってた時に、うん、そのジョブズしか開けれん金庫が後から出てきて、うん、それの指紋開けるためにみんなの指紋採取してるみたいな、あ都市伝説ありました、めっちゃいいめっちゃいい、ね、ありましたね、あそのジョブズの死後にそのタッチのそうしもうモデルが出たんだ、ああどうだったっけ、 4S がね最初が亡くなった後に出たやつなんで、うんうん、5S からじゃなかったっけ、指紋、指紋がつくようになった、やっぱ死後なんだね、うん、なんか最後のデザインなんですよね 4S がジョブズの、だから 4S 今まで 3G4 だったのが、うん、いきなり S がついたんで、うん、4スティーブってことかねみたいな、あ、うんうん、なるほど、うん、っていう都市伝説、あという都市伝説、いい都市伝説っぽい、あなるほど、ね、ましたね、いい都市伝説です ねじゃあ最後のやついきますね、はい、ディズニーランドにはカラスがいないっていう、あなんかうっすら聞いたことない、なんか聞いたこと、木村さんがディズニーの回で言っとった気がする、あまあ数年前なんでまあ、うんうん、いいでしょ、うん、あれ音が混ざらんだったけどどっちだったっけ、言ってたの、あれじゃなかったでしたっけ、この都市伝説は周波数、なんか鳥が嫌いな周波数が出てて、うん、それが大人には聞こえないけど、うん、子供には聞こえて子供が泣いてるみたいな都市伝説なかったりした、うん、あ蚊みたいなモスキートーンみたいな感じ、うんうん、そうなんかいろんなのがちょっと、まあ、混ざってるね、あそうなんだ、いろんなのが、ま、混ざってる、あでもなんかケイスケの話でいくと、うん、私も聞いたことあるのがその大人には聞こえずに、うん、子供に聞こえる周波数のなんか電波が出てる、まあ、それが、なんか鳥とかを寄せつけないための電波出してる、うん、それはなんか子供がなんか子供が聞こえちゃうから、うんうん、なんか子供がはしゃぐみたいな、あそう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 はしゃぐ、うん、あそこで行って子供がはしゃぐのは鳥よけのなんか周波数出してる何かがあるからだみたいな、超音波でちょっと脳がバグってるみたいな、これね確かフジモンさんが都市伝説で言ってたんですよ、やりすぎかなんかの、うんうんうん、確か それをなんとなく、そう例えば鳩がいないとかね、うんうんうん、なんかそういう鳥がいないみたいな都市伝説あるんですよ、ディズニーランド、うん、そう特殊な電波周波数を出して、うん、鳥を寄せ付けない、
ていう噂があるんですけど、うんうん、これはもう元キャストとして ねこれは元キャストとしてあのカラスもあのハトもいますねあ、いるんだいますね、うんうん、なんかその掃除とかいろいろなんか徹底してるから、うん、その鳥もいないって言っても信じそうな都市伝説ですね。だよね、うんうんうん、ゴキブリがいないとか、 ね、いますからね。うん、だからそんなこと言ったらドナルドどうすんのっていう話ですもんね。あ本当ですよね。本当だ、あいつ鳥ですからね。間違いない。それ言われたらそうだね。間違いない。そうだそうだ。うん、俺もこれ都市伝説でこのディズニーの話を知ってて、うん、で僕久しぶりにできた彼女と、うん、久しぶりにディズニーランド行ったんですよ、うん、もう小学校の時行った以来ディズニーランド行ってなくて、うん、でこの知識を持ってディズニーランド行って、うん、その当時の彼女に知ってるとか言ってディズニーランド鳥一匹もおらんでとか、うん、この今の都市伝説をなんか俺の知識みたいにバーって言ってたら、はいはい、じゃああれ何って言われて、うん、鳩歩いてる時あったんで、あれあのアトラクションの置物とかあっちのなんかでっかい鳥あれもアトラクションとか人工物みたいな人工物みたいなっていう最近の動くなにとか言ってやった思い出があるんで実は鳥おるの知ってたっすあのちなみに、アニマトロニクスって技術を使って、うん、あのカリブの海賊の人間とかなんか動きがリアルだったりとかする、うんうんうん、あの技術アニマトロニクスっていう技術なんですよ。アニマトロニクス、はい、なんであの鳥見かけた時はあれはあのアニマトロニクスで動いてる鳥だよっていう。なるほどね。そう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 、アロマトロニクスダメっす多分もう覚えれない。今アロマトリニクスになっちゃってますもん脳みそがアニメの、うん、アニマトロニクス、アニマトロニクス、そうそう、エレクトロニクスとアニメが一緒になって、魚もうやめてくださいもう一緒になっちゃってエレクトリカルパレード言えんだエレクトロニカルパレード言えないな俺ディズニー向いてねえそう、でさっきトモが言っとったのを、うん、あのエリアごとの、うんうん、あの音が混ざらないっていうのは、うん、そうそう、まあ、前の時も話したんだけど、うんうん、あのエリアとエリアの中で、うん、その世界観を構築してるじゃないですか、うん、はい、それこそコスチュームとか、うんうん、食べ物とかもそのエリアに沿った食べ物出してて、うん、まあ、あのサウンドもね、うんうん、例えば鳥が鳴いてるあのジャングルっぽい音とか、うん、そうそう、でそういうのがあの他のエリアに行くとあの全く聞こえないんですよね、うんうん、もちろんあのスピーカーの向きとかもあるんですけど、うん、まあ、あの物によってはその滝の、 あのリアルな滝を作って、その滝の音であの他のエリアの音を聞こえなくしたりとか、すごそうそう、そういうあのまあ、そのなんていうんですかね、 空間オーディオというか、そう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 、その世界観を守るためにすごいっすね、そういうのを使って、そうそう、だから音はね全く混ざらんですよね。しかも音がねめちゃくちゃいいっすよね。音めちゃくちゃいいっすよね。そんな意識して聞いたことないから、そうそう、一回聞いてみると、なんかその音が悪いと多分意識しちゃうじゃんね。へ、逆にああなんかここスピーカー割れとるなみたいなのとか気になっちゃうよね。うん、まあそうそう、あ、そのそれが何も気にならんっていうことは、うん、多分音がいいんだよ、うん、もうその時点でそういう証明ですね。なのでエリアとエリアをまたぐときに、うんうん、あのなんか、ま、あの滝じゃないにしろ、うん、ちょっとこうなんていうんですかね、門っぽくなってるとか、例えば、うん、なんかそれでこう音が混ざらなくなってるしてるとかさ、その辺また意識していくと、ね、また楽しめるんじゃないかなっていう。絶対楽しいと思う。ケスケなんかもうね、その彼女とかできた時にね、もうひけらかしていて、いやマジで、うん、俺本当にディズニー嫌いだったんですよ、うんうん、っていうのもその小学校の時に、修学旅行かなんかで行って、あ、中学か、うん、中学の修学旅行で行って、好きな子と同じグループになって回ってたのに、うん、俺はすごい頑張ってその場を盛り上げようと楽しませて行き、もうその修学旅行に向かう道中も、うん、それまでの旅ずっと俺が楽しませてたのに、最後全部ミッキーに持ってかれるんですよ、うん、あ、そう、ディズニーに行ったことによって、うん、であんだけ楽しんだ俺にカメラを渡して、うん、ミッキーとのツーショット撮らしてきたりするんですよ、うんうんうん、なんかミッキーに負けた気がして、うん、すごい嫌だっていう
ジレンマから、うん、そっから一回も行かなかったんですよ、俺、うん、ディズニー、うん、で、ディズニー好きな友達が、うん、ディズニーがおもろいっていうのでいろんなうんちくを話してくれて、うん、例えばその今の音が聞こえない設計になってるとか、うん、こういう世界観のところにはこういう隠れミッキーがあって、うん、でこういうのにはこういうことがあってっていうのを聞いて、うん、行ってみたいってなって行ったら、うん、めちゃくちゃおもろかったんですよ、おもろかった、はい、ただその時そいつらの話すらもいやミッキーでしょ、タカがのテンションで聞いてるから、うんうん、あんまり覚えてないですよ、うんうん、だから 2,3 個しか本当だ音聞こえんぐらいが一つと隠れミッキーってやつと、うんうん、あとその動物がバシャーって出てくるあのカバが出てくる船乗るやつ、ジャングルクルーズ、ジャングルクルーズ、うん、あれが意外とリアルっていうのを見て本当だってなった3つだけなんですよだからまだまだ俺楽しめると思うんで、本当だね、そう、それこそ木村さんとかに、うん、楽しみポイント、うん、めっちゃ聞いて、うんうん、彼女できたら俺の知識として行きたい。いいっすね、え、隠れミッキーとかってキャストになった時に知らされるんですか？知らされないです。あ、やっぱキャストもじゃあ知らないのか。まあでもそのキャストの中でやっぱディズニーオタみたいな人いるんですよ。あ、まあまあ、必ず、そうですね、うん、だからその人に聞けば、なんか同僚に聞けば、はいはいはい、まあ大体場所は分かりますよね。へえ、あのカヌーのやつはなんていうんですか、みんなでオール漕ぐなんか船のやつありましたよね。カヌーじゃなかった、なんカリブの海賊とかそういうのついてないですか名前。カリブついてないよね。あ、ディズニーランドだよね。ランドス、ランドス、あれみんなで漕ぐやつなんてあったんですか。あるじゃんね。まだあります。いやちょっとね、木村さんが働いてる、詳しくはない。あ、そうか、 私は C で働いてたんで、たんで、そこに俺の財布落ちとるでさ水の中にこれも一つ彼女にひけらかしてくれるわ、ね、まずあのおからじを聞いてもらおうとかですね。おからじ聞いてもらって、そうだね、うん、友の存在を知ってもらってからなんだけど、俺の先輩が、うん、財布がここにあるね、ここにあるだよ中盤あたりねなんでそこで落とす、なんかじゃあここあのなこれ何ポケットっていうんですか、ここのポケット、ズボンじゃなくてシャツ シャツ、上着のお腹の、あ、なんかスタジャンとかの、そう手を入れがちな四次元ポケットのとこだ。そう、まあのちょっとなんていうんですか、今風のデザインっていうか結構横についてる、あ、はいはいはい、ところに長財布が入ってたんですよ、うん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 、それがこのオールこぐ動きでずり落ちて、あ、あの船の外に行ったっす。うわ、うん、そうなんだ、はい、あの俺がオールでなんていうんですか、オールっていうかやばい落ちたって思ってオール止めちゃったんですよ、みんな声出るのに、うんうん、元気に声でくださいねって言われたんですよなすすべなし、財布落としましたって元気に言わんかったんだ、言えんかったっす、はい、あの頃の俺、今でも多分言えん言っても助かるんですけどね多分、うん、まあでもね小学生の財布なんてね、まあ数千円、うん、入っとって数千円ぐらいだったんで。え、でも修学旅行で行ってたら、あ、修学旅行じゃないよ、あの普通に友達とディズニー行く、あ、なるほど、ね、友達の親に連れられて、うんうんうん、みたいな感じだったんで、そのディズニーのためにしかお金を持ててなかったんで、まあそんなにたくさん、まあ、知れてるけどね、そうそうそう、で友達のお母さん貸してくれたし、あら、ただまあめちゃくちゃ泣きそうでしたよこれはどころじゃねえっていう話なんですよ、まだこれからご飯もあるし、ディズニーの中の飯高えし、うんうん、そう ね、 ねえ、それですよ、それですよ探しといて、ま、た行った時探してください。まず出会うところから始めないといけないね彼女をね、そうそうそう、うん、出会うところから始めて、ね、うん、はい、という感じで、うん、はい、もうかなりライトな、うんうん、まあでもね、でもね、そのこういうの面白いよね、面白いです、面白いですね、うん、なんかみんなでワイワイできるというか、うんうん、もうこれぞね都市伝説って感じじゃないですか、初心に帰ったしね、そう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 、ね、本当そういう感じ、楽しむもんですからね、これぐらいのね、うんうん、やつがいいんじゃないですかねやっぱり。まあでもこれぐらいのやつで楽しめる層がいっぱい YouTube にはいますからね、うん、てか大半がそれですからね、聞いてる方ってこと、そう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 、ライト層が大半なんで、そうそう、うんうん、はい、そういう人たちに向けて僕らはやっておりますんで、うん、
なんかすいません、最初にねが出てくるとねっていうのが気になるっていうのと今のライト層が効いてるからそうそうがなんか一緒になって終わりと始まりでしょうべえこと言うなってなっちゃったんですねねって気にしたのに最後ライト層がねそうそうとかいや中間のみのみのもんたもんなかなか一番意味わからなかったねあの謎はずっと届いた残っとるでねあんな俺だったらすぐ突っ込むのになツッコミの正解がわからん見ろ見ろってあ、そう、ね、あの皆さんも知ってる都市伝説があったら、うんうん、コメント欄に書き込んでいただければなと、うん、本当そうですね、ライトなやつ、ライトなやつ、いろいろ、はい、最近あのおからじはあの LINE 公式 LINE アカウントっていうのをね、あ、そうですそうです、あの、はい、始めたんで、はい、あのそれ登録してもらって、あの都市伝説、うん、教えてもらってもいいですね、はい、はい、概要欄にLINE のリンクも貼ってありますので、はい、体験談からご意見まで、はい、何でも何でも送ってください、ください、はい、ということでこの話もし自分だったらありがとうございました。次回も楽しみですわね。では、また後ほど。